はい、BBM の開封動画、今回はこちら、令和はバスケの時代へということで、B リーグカードのセカンドハーフになります。はい、じゃあ早速いってみましょう。第一弾とはインサートカードのデザインも変わっているようです。新しいインサートが投入されているとのことですので楽しみです。行ってみましょう。はい、レギュラーは共通のようですね。山本選手、エリエット・ドンリー、シュートテラゾノシュート選手です。渡辺選手、おお、かっこいい。出ました。ハート&ソウルというインサートカード。こちらは新潟アルビレックス新潟の能見優斗選手ですね。入ってました。アルビレックスカラーになってます、ちゃんと。はい、こちらが長谷川智信選手、バンビシャス奈良ですの長谷川智信選手です。ライアン・ロシター選手ですね。ライアン、はい、はい、おお、かっこいい。マカドー選手、お、サインが出ました。マカドー選手、サンロッカーズ渋谷です。はい、西山達也選手、信州ブレイブウォリアーズ。信州ということは長野県ですかね。小林大輔選手、サイン1枚目。マーフィーというのかな。マーフィー選手、アイザイア、はい、はい、写真はかっこいいですね。こんな感じです。さあ、真ん中の列いってみましょう。佐藤君武選手、松脇選手、田中選手、はい、なかなかインサートが出ませんね。お、インサートが出ました。しかもさっきと違うやつだな。辻選手、小林選手と並里選手、並里成と琉球ゴールデンキングスの選手ですね。出ました。インザゾーン大輝田中、はい、
笹山選手。はい。はい。はい。出ました。ハート&ソウルの大阪エベッサの橋本拓也選手になります。はい。はい。ドリブルしてます。はいはいはい、こんな感じです。さあ最後いきましょう。山内選手、安岡選手、杉浦選手、生原選手に中西選手ですね。はい。これもインサート入りですね。橋本選手と森実選手、能見優斗選手に出ました。古川貴俊選手のハート&ソウル、秋田ノーザンハピネッツですね。はい。はい。狩俣、滋賀、須田雄太郎、サインカード出ました。千葉ジェッツの外国人の選手ですね。はい。合田選手と三井選手、長部選手に出ました。インサート3円ネオフェニックスの選手ですね。はい。7番、色合いが綺麗です。はい。こちらが福岡の選手ですね。白戸選手、竹内選手と谷口選手、田代選手、ジョーダン・テイラー、岡田祐介選手。はい、以上です。はい、今回出たのはこのサインカードが2枚と、はい、こちらのインザゾーンというインサートカードが1枚、計3枚シリアル出ました。あとノンシリアルのインサートカードがこちらの4枚。はい。はい。
こんな感じです。はい、インサートカードのデザインも、第1弾と変わっておりますし、サインも結構な枚数が限定封入されてますので、ぜひ開封を、楽しんでみていただけたらと思います。ありがとうございました。